サワディーカップ。アクアマン。アクアマン、あんまり評判良くないみたいだけど、今日は映画安い日だから、映画が140バーツの日だから、来ました。なんか誰も客いないみたいだな。これかな、これかな。おお、これやこれなんかすごいとこだね。コリアンレストラン。メニューが豊富だね。でなおかつ日本語で書いてあるわ。どれだっけ。これだ。土鍋で煮込んだ、豚肉か。しまった。土鍋で煮込んだ豚肉を頼んでしまった。まあしょうがないや。豚肉メニューだったこれだよな。牛肉の煮込み、土鍋で煮込んだ筋肉、通常価格120バーツ、特別価格150バーツ、スモールサイズを頼みました。でご飯が来ました。中華焼煮込み牛肉麺、80バーツ、安いな。ナムトックビーフヌードル80バーツ。うわ、牛肉メニューと豚肉メニューが、オックステールスープ200バーツ。オックステールスープがあるんだ。牛すじの煮込み、ディップソース、いろいろあるんだこれ。すごいね。メニューの量がすげえ。
牛すじの煮込みと、ご飯とビール。土鍋に出てきました。美味しそう。すごい。美味しい美味しい。あっさりしてる。なるほど。これを残っておけるのか。この黄色いタレが美味しい。ちょっとピリ辛で、ここはおすすめだ。いや、これは本当美味しいわ。本当に美味しい。ご飯を入れて少しこの辛いタレをかけると美味しい。美味しかったのでまたやってきました。牛煮込みの店です。よいしょ。中華焼く煮込み牛肉麺の、エッグヌードル、中華麺で頼みました。90バーツや80バーツか。安いなぁ。オックステールスープじゃなくて、中華麺の牛煮込み中華麺。出たね。ちょっと味が濃いな。これはあんまり感動する味じゃないな。やっぱり牛煮込みが感動する味だな。日本語でメニューが書かれています。明日も来ようと思います。明日はオックステールスープかな。これうまそうだな。200バーツ。オックステールスープ。牛肉が柔らかくて美味しい。まあでもちょっと味が濃いかな。なんか麺を食べるというよりは、牛肉を食べてるって感じだな。牛肉がゴロゴロ入ってる。美味しい。麺はそれほどじゃないけど、牛肉がゴロゴロ入ってる。ここもカラオケだ。なんかカラオケとディスコがやたら多いね、この辺りが。そしてこれも多分ディスコかな。イエス。これもタイディスコかな。夜中うるさいのはこれだな、多分。こっちはカラオケか。KTV カラオケ。多分これもディスコなんだろうな。キープオーキャ